演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はちらチャンネル登録よろしくお願いします。ちらローソンのパンをいろいろ買ってきましたので食べたいと思います。フレンチトーストコロッケがメンチがハンバーガー、結構いろんな種類あるんですよね。でもちょっと今時間があまりないので早速食べていきたいと思います。ではいただきます。お肉はうまみたっぷり、コロッケはホクホク、フレンチトーストは甘みが染み渡る。他のパンもどれも美味しいですね。最初に食べたこちらの照り焼きハンバーガーは、照り焼きの甘辛いタレがお肉のうまみとともにしっかり口の中に広がってきてとっても美味しかったです。そして続きまして、こちらのはみ出るメンチカツバーガー、こちらはバーガーと言っていますが、パンの方にもパンを合わせてみました。どちらかというと揚げパンのような雰囲気がありましたね。本当にメンチカツがはみ出ていて食べ応え満点、うまみ満点で美味しかったです。そしてこちらコロッケパン、こちらはシンプルでホクホクのコロッケがパンとよく合っていましたね。ソースとかつけてもよかったかも。で、続きましてはこちらのバター香るジューシーフレンチトースト、バターの香りってそんなにしなかったような気もしますけど、その代わり卵液の甘さがしっかり染み込んでいて、じゅわっと口の中で広がってきて美味しかったです。そしてこちら濃い味ソースの焼きそばパン、そこまで濃いっていうような感じではなかったですね。もちろん残念な意味ではないですよ。あっさりしていて食べやすい焼きそばでした。パンともよく合っていましたね。そしてこちらのふわふわホットケーキ、本当に生地がふわふわしていて、しっかりと入って歯が入ってきましたね。まあ、その歯は弱くないんですけどね。で、メイプルシロップの甘さも口の中でふわっと広がってきて、あ、美味しかったです。これぞホットケーキといった感じですね。はい、で、結構食べてきましたけど、まあ、実はまだあるんですよね、こちらに。で、コッペパンとかカレーパン、トンパン、なんかシンプルですけど、それより美味しそうなものですね。では、もうこちらも早速食べていきましょう。まずはこちら、チリエールミルクプラスかな。あれ、マミにも食べたかな、これ。まあ、いっか。うわ、ちょっと、フランスパンというだけあって固めですね。では、チリエールという名前の通り、ちぎってみましょう。いただきます。こちらはクリームが濃厚なシューパンが多いと思っていたら思わぬ伏兵が、これが一番のお気に入りですね。最初に食べたちぎれるミルクフランスは、その名の通りすんなりちぎることができましたね。中に入っているミルククリームもさっぱりして美味しかったです。ただパンの方は以前食べた町のパンの方に比べるとちょっと柔らかかったかな。あの町のパンの硬い食感を食べた後だとちょっと物足りないかなと思った部分もありましたね。そしてこの発酵バターが決めてふんわりメロンパンは、本当にふんわりした生地がちょっとさっくりとしたメロンパン部分もあって、美味しくいただくことができました。ただちょっとクリームとかも欲しかった気もしますね。バターだけでも物足りないかな。そしてその次に食べたこちら、スパイス香るカレーパン、こちらはカレーの刺激が口の中に噛んだ瞬間に広がってきて、それが食欲を誘ってくれました。ちょっと甘いのに飽きたなっていう時に良かったですね。まあこんだけも食べれば怒ることはない話です。そして次のこの大きなデニッシュドーナツ、これがちょっと意外でしたね。見た感じ何の変哲もない言ってはなんですけどなドーナツだったのですが、噛んでみると表面に薄くシュガーコーティングされていて、それが意外とさっくりしていて甘さがしっかりあって美味しかったです。ほんとこんだけ大きいのにあんだけ甘いと本当に満足した気分になりますね。なんだか得した気分です。本当に大きくて美味しかったです。そしてこちらクリーミーホイップデニッシュ、こちらもクリームが最初のフランスパンのミルククリーム同様にさっぱりしていて、かつ濃厚で美味しかったです。さっぱりしてるんですけど濃厚な部分もあって本当に良かったです。ただデニッシュがちょっと大きすぎて食べづらかったのと、あと噛んだ瞬間にクリームが出てくるのが残念でしたね。
珍しいところですね。そして最後に食べたこちら、ふわふわコッペン、じゃあマーガリン、こちらはもうシンプルに噛んだ瞬間にふわっとした食感とともにジャムの甘酸っぱさ、マーガリンの香りが口の中に広がってきました。シンプルに食べたい人向けですね。はい、というわけでローソンパンにいろいろ食べてきました。本当にいろんな種類ありますね。多分レギュラー商品だけ集めたと思うんですけど、それだけでもこんなにあります。これらもいつ消えるかわからない、本当に厳しい世界ですからね。って何言ってるんでしょう、何語ってるんでしょうね。今回の一番のお気に入りはデニッシュドーナツですので、それを代表としてこちらの点数とさせていただきます。それでは風花を穴の中から求めるわ、穴の中に風花ってないと思いますけどね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演武2円、パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。